ハムニクナーゼン。そしてこんにちは皆さん。私はうまれです。うまりんジャパンというチャンネルをやっています。このチャンネルは主にインド、パキスタン、そしてウルドゥー語ができる人、ヒンディー語ができる人向けにやっているチャンネルで、日本を紹介することが目的でやっています。僕自身日本が大好きなので、日本の文化だったりとか、日本の人の良さだったりとか、日本の良いところが本当にたくさんあるので、それを海外の人に向けてどんどん発信していきたいなという思いがあったので、このチャンネルを作りました。僕自身が車関係の仕事に携わっていることもあり、車に関しての情報を発信することも多いですが、主にこのチャンネルでは日本の情報を発信していきたいなと思っておりますので、ごめんなさい、ウルドゥー語、ヒンディー語を喋ることが多いのですが、ぜひチャンネル登録していただけると嬉しいです。僕自身は日本に20年以上いるので、日本語でもコメントしていただければ僕の方から返事をさせていただきますので、どんなことでもまた聞いてください。インド、パキスタンに関してでしたらいろいろ知っているので、どんなことでも聞いてください。インドの人口は約10億人以上と言われていて、パキスタンも世界で世界の人口ランキングを見ると、インドは約13億8000万人、世界で2番目に多いと言われていて、パキスタンも実は世界で5番目に人口が多いんです。その数は2億2000万人と言われています。だから2つを合わせると16億人いるわけなんですよ。そのかなりの数の人たちに向けて、僕は発信していくつもりですので、それなりの責任感もありますし、楽しく間違ったことを発信しないように僕自身もいろいろ調べてから日本の紹介をしていこうと思っています。今マイクを接続していなかったことに気がつきました。もう撮影は終わってる。ショック。これが私の日本の方に向けての簡単なチャンネル紹介でした。ぜひチャンネル登録していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。アスサラムアライクム。